はい、お正月の爽やか動画でございます。しそうですけれどもね、今日ちょっと雨が降りついて道路のね路面状況が悪いんですけれども、はい、ご覧の通りフラットです。ね、元旦初日の出、手前から、ギロギロっていうのはあれですね。フラット？うわ、滑る。チルチルです。半分も上がれんかったな。くそ。やべ。これは危険だ。押すか。また今度。ほら。フルブレーキ。フルブレーキ。あ、いや、うわ、ぬたぬたドロドロです。つるつる。超滑りますね。
ローギアで回しております。二速だとどうかな。二速でも上がれたんですけど、ちょっとね、わかんない。噛むね、噛むけど止まるとちょっと怖いな、路面が濡れてるので。いけるいける、あら、失敗しました。まああの木はエスケープでいいんじゃないでしょうか。暗いんでここ左側落ちたら上がれなくなりますんで気をつけていきましょう。はい、スロリン、これはね、あえて置いたままの倒木です。おー滑るこの前で置いたままの倒木、根っこが滑る滑る、おお、めちゃめちゃ滑るっすね。よっ、これくらっ、滑る、根っこがめっちゃ滑った。根っこじゃない、倒木か、罠があった、よいしょ暗かったらやばいかもしれないですね。よっ、おっ、おっ、さあこの路面の状態で上がれるのか。これ岩ね、気をつけてください。エンジン打ったらやばいかもしれないですね。暗い中のね、倒木小屋まずいんで、これエスケープ。よっ、これね、開通してないんだけど、こっち側からでもそのまま上がれるはずなんだけど、ちょっとね、伐採が面倒なんで。うわ、めっちゃ滑る、とんでもなく滑ります。上がっていきます。止まるとちょっとやばいんで、そのまま行きますよ。よっ、やばいやばいやばい、火が挟まった。ああ、一回止まっちゃったな。ダメか。さあ降りてきましたよ。もう一回チャレンジです。ここで大事なのは自分を信じる心。俺はいける、いけるんだ、いや俺はやるぞ、ね、その心があればきっと登れるはずです。なんとか頑張れ。ふう、尾根が見えました。滑る、ああ滑る、ズルズルです。よいしょ、さあ、おお滑る。そうとはいえ、これはやばい予感しかしません。これはさあ、果たしてたどり着けるのか。今日の路面状況は最悪です。ズルズルのべちょべちょ、もう濡れ濡れなの、おーイエー少々顔に当たる気が鬱陶しくはございますが、なんとか
なんとかなんとかなります。粘る粘るセロ、セロのトルクが生かされております。さあそしてこのセロの旋回性、旋回性が生かされております。痛い狭いです、痛い狭いです、木に当たります。さあさあ一つ目の山頂上に上がりました。そして続いて二つ目の山へ向かいます。今のところ、尾根道、平坦ではありますが、平坦ではありますが、木が鬱陶しいです。おイノシシが掘り返した跡がありますね。イノシシがめちゃめちゃ掘っております。ちょっと走りにくいですが、まあシャドウがあんまりないんでなんとかなります。はいはい、え、ここは一つ目か。よし続いて下っていきますが、ここはまあ大したことありません。帰りもねなんとかなるでしょう。そして木、これどこのラインだったっけ。意外と滑る木です。よっフロントもリアも逃げる、ずるずるね、斜めの進入は恐ろしいです。よっどの木もよく滑ります。おなんか荒れてるな。あれこんなに荒れてたっけ。よっ狭いです、狭い。さあ歩くような速度でゆっくりと進んでいくセロ、セロのトルクがこんな時にありがたいです。ちょっと大きな木、よしスティングのまま越えられるのでそこまで大したことはありません。よさあここから倒木は素晴らしいですが、エスケープが、わあ滑る、予想以上に滑ります。お、まさか、うわ、ズルズルのドロッドロですね。やばいですね。まさかこんなところで引っかかるとは思いませんでしたが、やばいです、べちゃべちゃのドロドロです。バイクは倒れここで押しを入れていきたいと思います。ドライであるならばなんてことはないと思うんですけれども、うわあ。予想以上に路面状況が悪いですね。危ない。よいしょ。滑ります。上がらんです。マジか。上がれないです。やば、うわ、やばいです。押しが入ります。またしても根っこです。
しゃ、ああきつかった。ベチャベチャなんですね。もう全然タイヤグリップしません。よっ、はいはい、上がってきました。二つ目かな。おっさんのハーハーを聞いて嬉しいでしょうか。僕はしんどいです。でも、なんでしょうね、この爽快感は。とりあえず一つ目の、ね、難所クリア。はい、次へ、向かいます。割とね、根っこなどが面倒です。もう少し綺麗にしてやりたいところですかね。一人なんでほどほどにしとこうと思います。よっ、はい、このままかん、こんな感じで進んでいくんですが、あら、よっ、よし、尾根から徐々に、徐々に下りに入って、痛い痛い痛い、もう一発尾根が来ますんで、ゲル好きの皆さんは楽しみにしてくださいね。よっ、よーし、さあ続いて、2番目の頂点ですね。ちなみにここから猛烈な激下りがあってですね、おそらく抜けるはずなんですかね。ちょっとこれはまた今度人が集まってからやろうと思います。徐々に急坂な下りになってまいりました。はい、この辺はまだ登れる気がしますが、登れるか、ちょっと岩が混ざってるんですよね。この辺はできればもう登りたくない角度になってまいりました。はい、よっ、ニュートラン、これ岩の間を抜けながらね、この上りを登るというのは非常に困難ではないかと思います。それから最後の下りが来ます。もう現在結構な急な下り坂なんではありますが、もうこの段階でね、路面が濡れているので上がれないんじゃないかと思うんですけれども、はい、来ました。ここからもうさらに急な下りになります。登れるかなこれ。まさに激下りという名にふさわしい風呂ブレーキです。あぶね、風呂ブレーキです。降りてまいりました。では次の山へ向かいましょう。その前にちょっと固まったの中間なんで、一汗かいた尾根のね、一汗かいたねところを洗い流してくれるかのような、気持ちのいいフラット尾根でございます。
こでもね十分景色はねほどほどに見れると思うんですけどね、やっぱり一番いいところまで行きたいではないですか。はい、岩です。よっ、ね、ペダルなど曲げないように落ち着いてゆっくり行きましょう、ね、はい、はあ、気持ちのいい移動区間です。問題は先ほどの、下りを上がれるのかというあれなんですが、おそらく上がれない予感しかありません。タイヤの空気をね、大気圧まですればなんとかなるかなとか思ったりするんですけど、ちょっとね空気継ぎは省エネのしか持ってないし、リードが落ちるとやばいんでね。はい、やってまいりました、スーパーヒルです。一発勝負、これを上がれば多分最後の難所だと思います。失敗しました。よっ、一応エスケープみたいなとこあるんですけど、スキップも、ね、なんとかなることが今分かりました。はい、最後にもうちょっとだけね、少し面倒くさいところがあります。ただまあここまで来られた皆さんなら、間違いなく通過できると思いますので、木が多いな。今のは狭いだけなんで大丈夫です。よっ、とにかく狭いです。人が通ってないんでね、やっぱり今はちょっと面倒ですが、エスケープがあるんでね大丈夫。よし、出ました、出ましたよ、ついに。時間にしてどうでしょうね、そんなにはそんなに長い時間ではないと思うんですが、よっ、自分のタイヤの跡がよくわかんない。ツーリストってね、タイヤの跡が残らないからね、よっ、危ねえ。今のところでフロントが逃げるわ。よっ。
まだ下りの一方通行しか僕やったことないんですよ。で、こっち側戻るっていうのはね、今回ちょっと初調整なんでね、あのヒルクライムが登れるのかどうだかちょっと気になります。よっ、やばっ、よいしょ、しゃ、根っこがちょっと怖いですね、やっぱりフロントが逃げて谷川へ行きそうになりますんで、エンデューロライダーさんならみんな飛び越えてかな、そっち側にエスケープ作った方が早いかな。しゃあ、ふう、はい、二足にようやく入れます。全く上がれん。くそ、ダメだ、全く上がれんわこれ。シルが、嘘だろ、こんなとこでシルが、やべ、しょうがない、撤退しよう。